長葉もみじいちごとは、バラかきいちご族に分類される植物の一種。名前は、葉の形がもみじのように裂けることから。根は、地下で横に伸び、あちこちから茎を出す。茎は立ち上がるが先端では、次第に横に伸び、枝を出して平面上に広がる。茎には、トゲが多い。葉は、地域、個体によって違い、カエデのように浅く裂けるか、全体に。 縦長な形になるなど変異が大きい。ただし、生育状態等で大きく変わり、裂けない葉を出す場合もある。花は4から5月、白い五弁の花を単独で枝先につける。花は細い柄で下を向き、葉陰に咲く。初夏に実る果実はいわゆる、黄一五状で黄色、または薄いオレンジ色。甘みがある。日当たりの良い林道脇、斜面等でよく見かけ。 森林伐採後に集団をなすこともある。棘があるため、ヤブコギには困るが、枝が一方に向かって広がり、絡み合わないのが救いである。主に西日本に分布し、朝鮮、中国からも知られる。変種のもみじいちごは、東日本に分布する地理変異種である。歯がやや幅広いことで本種と区別されるが、歯の形はやはり変異が多く、確実な区別は難しい。 ありがとうございます。